好きです。嫌いです。付き合ってください。こんにちは。OK ジャパニーズです。今日のエピソードは恋愛の話です。好きだとか嫌いだとか、付き合うとか付き合わないとか、そういったお話をします。Q&A ということで、皆さんからいただいた質問、相談に答えます。僕は全然恋愛について詳しくありません。だけど僕が勝手に答えます。責任はありません。責任ゼロの方でやらせていただきます。それでは早速一つ目のお便り読みます。お便り。アメリカ人男性から。日本人の女性と、LINE でメッセージをしています。1ヶ月話しています。毎日返信はくれるし、たまにご飯に行こうと言われます。でも、スケジュールは決まりません。進みません。これは脈なしということでしょうか。これはもう相手は私に興味がないということなんでしょうか。OK さん、日本ではこのくらいのペースが普通なんでしょうか。ということですね。はい。これは、ありえますね。これぐらい遅い人もいます。日本には。日本はね、大体ですけど、3回デートしたら付き合う。そういうね、システムになっております。初めてデート。2回目会って、もう3回目には告白する。そういう場合が多いですね。3回目には好きです。付き合ってください。そういったことを言わないと、もう4回目はない。4回目にデートはなくなってしまう。そういうことがあります。特にね、デーティングアプリ。デートアプリなんかを使うと、そういったルールが多いです。もちろん、人によっては5回、6回、10回会って付き合うという人もいますが、なんだかね、日本はそういうことがメジャーでございます。はい。ですが、このようにですね、ゆっくりの人もいるんです。私はゆっくり進みたい。そういう人もいます。だから、心配しないで大丈夫ですよ。きっと、ゆっくりな人なんでしょう。もしかしたら、忙しいのかもしれません。忙しくて、デートができない。本当は、会いたいんだけど、時間がない。そういうことかもしれません。また、もしかしたら、体調が悪いのかもしれません。風邪をひいているのかもしれません。でも、すみません、今風邪をひいていますと言いたくない。そういう人もいます。心配をかけないように気を使っているのかもしれませんね。だから、もう少し待ってもいいかもしれないです。もう少し待って、もうダメだと思ったら聞いてみましょう。あなたからデートに誘いましょう。うまくいくことを願っております。はい。では次のお便り。日本人の彼と付き合って半年になります。
半年経ちました。まだ好きも愛してるも言われたことがありません。私の国では付き合った時、当たり前のように言います。絶対言います。だから少し不安です。日本ではそういう言葉をあまり言わないんでしょうか？言わない文化なのでしょうか？ということで、お便りありがとうございます。そうですね。あまり言いませんよ、やはり。これはきっと皆さんもそういうイメージですよね。なかなかね、言わないんですよ。特に愛してるはね、言わないんじゃないかな。好きはね、言うと思いますよ。でも、愛してるってめちゃめちゃ重いですよね。とっても重い言葉です。何年も一緒にいる夫婦とか、30年一緒にいるパートナー、その人たちも10回言ったらいいんじゃない？ 10 回ぐらいしか言わないんじゃないですか？愛してる。うん。結婚する時とか、本当に気分が高まった時、お互いが好きだと思った時とか、なんだかもう人生を考えながら言う言葉というイメージがありますね。愛してる。ね。愛してるわ。なかなかね、僕も言ったことあるかな。ほとんどないね。うん。ほとんどないですよ。だから、そういうことはあまり言う人はいないから大丈夫。もちろん、日本の人も、しっかりとね、思っていますよ。愛してると。好きだと。思っているけど、言わないだけ。言わないだけだと思いますよ。うん。だから、そういうことを、話すといいかもしれないですね。私の文化ではこうです。だから少し不安になります。文化が違うのは分かっています。ということをね、日本人のパートナーに話しましょう。そしたら日本の人は、あもしかしたらそれを知らないかもしれないです。みんな言わないと思っているかもしれないからね。だから話し合うことでお互いのためになると思いますよ。うん。はい。お便りありがとうございます。じゃあ次のお便り行きましょうか。私は日本で働いています。同じ会社の女性が気になっています。ああ、同僚ですね。職場恋愛、仕事の場所での恋愛について、日本ではどのくらいオープンなんでしょうか？告白のタイミングや周りにバレた時のリスクなど、注意点があれば教えてください。周りにバレる、周りの人が知るということですね。はい。これね、ありますよ。うん。もちろん職場の恋愛はあります。そうやって結婚する人もいますし、お付き合いする人もいますよ。ただよく聞くのは、あまりバレたくないという話をよく聞きますね。はい。バレないように、誰にもわからないように過ごすという人もいます。これはもちろん別れた時が困りますからね。うん。もし別れてしまったら気まずいですから。ね。あと、
もし別れていなくても、他の人に気を使わせる。他の人が気になってしまうんじゃないかと思う。それをなくすために言わない。そういう人がいますよ。まあ確かにね、なんか二人が付き合ってるとなって仕事をして、なんかちょっと考えちゃいますよね。あの二人はお付き合いをしているから、もしかしたら今日の飲み会は隣の席にした方がいいよねとか、ね、一緒に帰るようにちゃんとした方がいいよねとか、ね、みんなが、考えるかもしれませんね。まあもちろん結婚してから言う人も多いです。付き合ってる間は言わずに、1年経って結婚すると決まったら言うとか、会社を辞める時には言うとか、そういう人も多いですね。うん。だから、これもその人にね、よって変わります。もうその人が全然気にしない人だったらいいんですけど、気にする人の場合はちょっとね、後で聞いてみるのがいいかもしれません。はい。でもまずまだ付き合ってないですもんね、この人。まず気になってるだけですもんね。まずはアプローチしましょう。頑張って。まずは話して、そしてお誘いして、ああ、そこから考えたらいいんじゃないかな。これはまだ悩むことじゃないかもしれないです。まだそこまで行ってないですから。うん。もう少し進んでから悩みましょう。それまでは、あの、悩むことはないです。はい。ありがとうございます。では次のお便り。彼が友達に紹介したいと言ってくれない。友達に紹介してくれないですね。ずっと気になっています。半年付き合っています。でも、まだ紹介されていません。これは、真剣に付き合っていないサインなんでしょうか？この人は本気なのでしょうか？はい、ありがとうございます。これはもしかすると、レッドフラグかもしれません。真剣に付き合っていたら、友達には合わせますよね。しかも半年ですよね。1ヶ月ならわかりますけど、もしかしたらその人は他にお付き合いをしている人がいるかもしれません。もしかしたら結婚しているかもしれません。だから誰にも合わせないし紹介しない。その可能性がありますね。日本でよく浮気という話を聞きます。浮気をしている話が多いですよ。テレビやラジオ、インターネットによく書いてあります。周りでも聞いたことはありますよ。その話を。一人と付き合って、二人と付き合って、三人目の相手がいるとかね。結婚しているけど、彼女を探しているとか。結婚しているのに、彼氏が二人いるとか。そういう話を聞きますよね。全員じゃないですよ。皆さん心配しないでください。全員ではないですよ。でもそういう人は存在しています。だから、もしかしたら、
そういう可能性もあるので、これは調べたいですね。調べた方がいいです。他にはどんなことを教えてくれるか、それを聞きたいですね。どんな仕事をしているかとか、家族の話とか、住んでいる場所とか、もし全部知らない場合は怪しい。非常に怪しいです。疑っちゃいますね。この人は嘘をついてるかもしれない。そう思いますよ。もしそうじゃない場合は、すごく、恥ずかしがり屋なのかな。友達に合わせると緊張するとか、すごくシャイな人とか。その時はもしかしたら友達にも合わせてくれないかもしれないですけど。どうでしょう。これはね、ちょっと調べた方がいいと思います、私は。はい。ということで、以上、お便り、ね、いろんなお便りを読みました。勝手に、僕が答えましたけど、皆さんどう思いますか？ぜひね、コメントで教えてください。はい。で、ちょっとね、僕の話をします。聞いてて思うかもしれないんですけど、ちょっと声がですね、変ですよね。ちょっと風邪をひいて、長くね、喉が変になっちゃったんです。それは、ちょっとアレルギーがあるかもしれません。日本は花粉が多いです。花粉がね、たくさん飛んでますから。だから、最近、僕が長く話すポッドキャストはあまり撮れていなかったんですよ。気づいた人もいるかもしれません。はい。ね、昔の映像とか、あの1年前の映像とかを頑張って使って、アップロードしていました。はい、少しずつね、喋れるようになってきたんで、ちょっとこれからはもう少し増やすかなと思うんですけど、もうちょっと時間はかかるかもしれません。はい。はい、聞いていただいてありがとうございました。次のね、ポッドキャストとか、最近ね、でもいい企画を思いついたんですよ。あのね、ビデオレターというね、企画を思いつきました。これは、僕の会いたい人に、手紙を書くんですね、僕が。そしてその人がビデオでお返事してくれる。OK さん、元気ですかというね、話をしてくれるという、うーん、企画を思いつきました。新しいシリーズです。ビデオレター。日本語、英語でビデオレターというんですよ。ビデオの手紙。もうね、最初のエピソードはできています。昔このチャンネルにも出た友達です。友達のリホさん。リホさんはね、僕がだいぶ前に会った友達で、最近はオーストラリアに行ってたんです。みんな英語を話すから、英語を話せるようになりたい。そう思ってオーストラリアに行ったんですね。とっても明るくて楽しい人なので、みんなもね、元気になるような話が聞けるんじゃないかなと思っています。彼女の話はオーストラリアの話と、あとね、レストランの接客とか料理が好きなんですね、リホさんは。そのお話をしてくれる。あとは失敗した話とか、そういう話をしてくれるんです。これはね、僕が質問を少し用意してます。こういう話をしてください。こういうふうに話してくださいということを言っています。僕はこうやってポッドキャストでこのチャンネル
OK ジャパニーズで大事にしていたことがあります。それはストーリーです。お話。ただのね、情報はあまり面白くないですね。これはトマトです。これはみかんです。みかんがなくなりました。トマトが消えました。ね、そんな話は眠くなっちゃうし、覚えていられない。だけど、友達が話してくれた話。ね、昨日、トマトがさ、床にあって、トマトで転んじゃったんだよね。で、転んで頭を打ってさ、でも頭を打ったところにみかんがあったんだよね。だからみかんが私を助けてくれたの。例えばね、そういう話。意味がわからない話ですけど、でもそこに出てきた言葉を覚えますよね。トマトとみかん。みかんに頭をぶつけたとかね。そういう風なコンセプトで次のビデオレターの動画も撮ってもらいました。だから普通のポッドキャストとはちょっと違うんですね。ストーリーで楽しく頭に残る日本語。だけど自然な日本語。そういうものが出ます。はい。今日は聞いてくれてありがとうございました。このね、トランスクリプトは okjapanese.com のウェブサイトにあるので、有料ですが、よかったら見てみてください。PDF がダウンロードできるようになりました、最近。はい。少しシステムを変えて、振り仮名付きの PDF、そして振り仮名のない PDF もダウンロードできるようになったので、印刷して勉強したり、自分でメモを書いたりすることもできるようになりました。新しくなったので、ぜひチェックしてみてください。それでは、こんな動画もあるので、見てみてくださいね。また。